毎度アウンド松本です。ご視聴ありがとうございます。はい、ではそれでは今日はですね、今が旬のアナゴでございます。はい、でまずですね、アナゴのさばき方を皆さんにお伝えして、あとその料理をちょっとずつお伝えしたいと思いますので、今日はよろしくお願いいたします。いつもありがとうございます。はい、それでは今朝豊洲で生きていたアナゴです。はい、まず目打ちですね。目に、で固定した状態で、これ三角形になりますので、この骨がね、入れてちょっと包丁寝かせながら、このですね、背びれの上をこうなぞるような感じでいきます。ちょっとこのお尻の部分ですね、お尻の部分まで行きましたら、これこう指を当てて、こういうふうに流していく感じですね。コツはですね、あんまり力まないでやるのがですね、肩の力を抜いて包丁のしのぎで下ろしていく、ね、こういうハプニングもありますので皆さん気をつけてくださいね。はい、じゃあ仕切り直していきましょう。はい、手を切らないだけ気をつけてくださいね。はい、はい、さあ開きました。はい、開きましたら、ここはですね、逆さ包丁でお骨にカットしていきます。グッと、はい、そしたら内臓、これ苦玉があるんで苦玉だけね注意してくださいね。切らないように、ちょっとこれ綺麗に取れますので、よいしょ、これ苦玉割るとですね、はい、身に全部苦みがいってしまうので、はい、そうしましたら骨をですねカットしまして、これ三角形になってますね、骨が。これを削いでいきます。でお腹の部分までいったら包丁の向きを変えて、ここから滑らすように、はい、こんな感じですね。あとここに背びれがついてますので、背びれを中身に入れながら、はい、背びれを取っとく。はい、そうしましたらお腹の皮がついてますので、お腹についてる皮を取っていきます。そうしましたら今度はですね、はい、腹びれ、ここに腹びれがありますので、これを取ってみましょう。ピーっていけるんですけどね、これも失敗しますよね。このこと包丁切れ目では切れますから、よいしょ。そしたらこの背にですね、皮の部分に ぬめりがありますので、このぬめりをですね、包丁でここに取っとくんですね。あとこうペーパータオルなんかで切るんですね。はい、そうしましたらこちらを炭火で焼いていきます。バシバシいきます。でこれを焼いていきます。それではもうこれもこのまま、はい、
アナゴの白焼きの完成です。それではやっぱりね、熱々のうちを食べた方が皆さん美味しいので、この本わさびですね、すりたての本わさびとこの今が旬の本当に脂が乗ってるアナゴですね、こちらをお醤油でいただきます。シンプルだ。めっちゃうまいよこれ。いやこれ本当、これめっちゃうまいですよこれ。これうまいな。めっちゃびっくり。皆さん、この今のふわとろのアナゴ食べないと損です。梅雨を楽しんでいきましょう。それでは皆さん、素敵な一日を。ありがとうございました。